どこまでも続く枯れ草の平原。ここはタンザニアの西部にあるカタビ国立公園です。干上がった川に残る水場には目を疑う光景が広がっていました。水場を埋め尽くすこの動物、一体何だと思いますか？乾季のサバンナで厳しい大自然を生き抜く動物たちのサバイバルをご紹介します。朝露の中、バッファローの一日が動き出します。夜を過ごした木立から水場へと向かうのです。その数数千頭、こうした群れが100以上。カタビ国立公園は世界最大級のバッファローの生息地です。バッファローの大群の襲来に他の動物たちが慌て出しました。角の手入れをしていたトピもそれどころではありません。体重およそ1トン、バッファローより一回り大きなエランドでさえ逃げ出す始末。しばし水場を明け渡し、遠巻きに様子を見守ります。アマサギだけはバッファローの大群を歓迎していました。その背中や足元に陣取って彼らが動くたび飛び出す虫を捕まえるのです。数千頭のバッファローと数千羽のアマサギ、水場はしばらく彼らのものでした。そこへ鼻息も荒くアフリカゾウの家族の登場です。メスと子供だけの家族ですが迫力は満点。バッファローの方が数は確かに多いのですがかないません。この場を譲り、ゾウのいない別の水場を目指します。バッファローを追い出したゾウたちは早速思い思いに水浴びを始めました。泥混じりの水をかぶることは寄生虫の退治と、もう一つ強い日差しから体を守る効果があると言われます。こうして1時間余り心ゆくまで水浴びを楽しんだゾウの家族はまた次の水場へ向けて歩き出すのでした。しかしアフリカゾウといえどもいつも水場を占拠できるわけではありません。ここにはゾウをも追い返す水場の主がいました。所狭しと体を重ねるカバ、カバ、カバ。空から見た時水場を埋め尽くしていた動物、それがこのカバだったんです。ざっと500頭、もっといるかもしれません。とにかくものすごい数です。しかも驚くべきことにここカタビのカバは日中水から上がって過ごすことが少なくないんです。乾燥の厳しいこの地の気候に適応して特別丈夫な皮膚を獲得したと言われます。昼間のカバの全身像、これもカタビならではの見物です。カバと水場を分かち合っているのはワニだけ。しかし狭い水場のこと、衝突も起こります。お尻をつつかれてカバの怒りが爆発。あくまで強気にワニを追い立てます。追われたワニは土手の穴へ逃げ込んでいきました。変温動物である彼らは水の中にいることで体温が上がりすぎるのを防いでいます。水がダメならせめて穴に入って焼けつくような日差しから体を守らなくてはなりません。しかし乾季が続き水場がどんどん混み合うにつれ、この避難所もまた不足がちになってあぶれるものが出てきます。おそらく穴から締め出されたのでしょう。枯れた川を延々歩き続けるワニがいました。およそ1時間の後、
彼はようやく誰にも邪魔されることのない静かな避難所にたどり着きました。ワニも大変です。そもそもこの辺りには大きな湿原がありました。カバやワニが多いのもそのためです。ところがこの取材の5年前、地殻変動が起こり、湿原の水は忽然と消えてしまいました。そして今、乾季の盛り、大きな川でさえ点々と水たまりを残すだけとなって、水に住む生き物たちを追い詰めているのです。魚もあえいでいますが、魚を取る鳥たちも苦労を強いられています。水が減り、獲物が減ったのです。三色ウミワシが再度の挑戦で得たのは、逃した獲物とは比べ物にならない小さな魚でした。カバの密度は日を追って高まり、そこかしこで押し合い、へし合い、潰し合いが見られます。もはやワニの入る余地はありません。あちこちで小競り合いも起こるようになっていました。ある夕方、何頭かのカバが意を決して歩き出します。住み慣れた水場を後に新天地を目指すのです。気温の低い夜の間に歩けるだけ歩いて、しかし朝が来てもその足が止まることはありませんでした。何十キロもの長旅となったのです。昼過ぎ、ついにまだ水と隙間が十分に残された水場を見つけました。これでしばらくは安泰です。しかし誰もが歓迎されるわけではありません。尻尾を振り、糞を飛ばしているのはこの水場を支配するオス。オスは縄張り意識が強いので、後から来たオスを排除しようとします。後から来たオスの牙が折れて飛びました。これで勝負は決まりです。負けた方のオスは足にも大きな傷を負っていました。この傷ついた体で彼はさらに旅を続けなければなりません。長い移動や縄張り争いは少なからぬ命を奪っていきます。暑さと渇きが動物たちを苦しめる中で、ある朝出会ったライオンの親子は違っていました。お腹が大きく膨らんでいます。きっと前の晩、水場でごちそうを得たのでしょう。今や狩りをしなくても彼らの周りにはごちそうがたくさん転がっているのです。厳しい寒気はライオンには味方でした。枯れ果てた草原に一本の道がどこまでも続いていました。動物たちの描いた奇跡です。大きな群れは今日も歩き続けます。再び水と緑のあふれる日まで彼らは決して立ち止まりません。